き引きちぎり僕らうまくやるジャムのよりかき混ざり。前回女王蜂楽曲パフォーマンス試験に挑んだ A チーム、褒められる二人だけのバイオレンス。しかしもう一度パフォーマンスお願いできますか。バイオレンスって言わないといけない。さらに以上合格者10名。運命の結果発表で脱落者2人が決定する。地獄へようこそ。0年0組。もう一度パフォーマンスお願いできますか。次はより丁寧に、丁寧だけど小さくならない。準備は大丈夫ですか。では音楽お願いします。また正夢ばかりむくんだ目を見開いた先には。なぜ今回アブちゃんは何度もパフォーマンスを続けさせるのか。いつまでも二人だけのバイオレン。ありがとうございます。イタルさんとトモさんがぶつかってしまっているところが2回連続であったんですが、あれは振り付けですか。違います。アブちゃんが指摘した箇所はフォーメーションの移動中。イタルとトモが衝突。さらに2回目も同じ場所でぶつかってしまった。これは2人の中で解決できるものですか。はい、分かりました。ではもう一度お願いします。スタンバイしてください。はい、持てる全てをかけて音楽お願いします。はい、また正夢ばかりむくんだ目を見開いた先にはバラバラバラ色の君違う大騒ぎ。いつまでも話足りないね終わりの先で二人。ああこの気持ちだけで火傷しちゃいたい darling。アブちゃんに指摘されたイタルとトモのフォーメーション移動は、そして切り裂き引きちぎり僕らうまくやるジャムのようにかき混ざり。キャッチラス塗りたくる誰が止められる二人だけのバイオレンス。ありがとうございました。お並びください。3回目私にとって一番良かったです。ありがとうございました。ありがとうございます。続いてはリーダーケント率いる B チーム。 S さん、はい、どのように取り組んできましたか。僕たちのチームはすごい雰囲気も良くて本当に何でも言い合える仲のいいグループなんですけど、それがちょっと行き過ぎてしまったところがあって。仲はいいがどこか練習に厳しさがなかった B チーム。意識の低さをどう変えていくべきか、答えを見つけられず悩んでいたリーダーケント。難しい、ここは一歩踏み出すしかないですもんね。みんなふざけるけど、そのやるときはやるってなってくれればいい。それだけだから。本当に申し訳ないっていうか、ちゃんとなんか言えなくても、頑張ろうよ。うん、よし、やろう、やろう。最後の1週間団結し追い込んできた B チーム。
今回 B チームのある生徒がついに覚醒する。一体誰なのか。また正夢ばかりむくんだ目を見開いた先にはバラバラバラ色の君違う大騒ぎ。いつまでも二人だけのバイオレン。ありがとうございました。お並びください。今のパフォーマンスは自分の中でどれくらいの出力を持ってしてやったかどうかが私は気になります。 100% 以上ではないのであれば私はつまらないなと思います。次は何パーセントを見せてくれるんだろう。音楽お願いします。また正夢ばかりむくんだ。 B チーム2回目のパフォーマンス。ありがとうございました。お並びください。曲中に吸えるタイミングがあると思います。息を吸えるタイミング、もっと深く吸ってもいいなと私は思いました、はい、それではもう一度お願いします。はい、お願いします。終わらないバイオレンス地獄。また正夢ばかりむくんだ目を見開いた先にはバイオレンス。B チームの3回目のパフォーマンスが終了。すると A チーム3回やりました。 B チームここで終わりにしますか。やりたいです。やろうやろう。とても凶暴にだけど丁寧に、この2つのバロメーターがブチ切れてる。それを見たいなと思います。伝説見せてください。それでは音楽お願いします。覚醒するのは誰だ。また正夢ばかりむくんだ目を見開いた先にパラパラパラ色の君違う大騒ぎ。いつまでも話足りないね。終わりの先でも二人この気持ちだけでやけどしちゃいたいたり。君だけ君は怖がらないね。やっと出会えたら期待。周りは見ないで目は開けたままでもいい。涙あふれるほどそうそう触れんのキス。バイオレンス。先引きちぎりまるで真実のよう料理のように早くそこに舌を入れて心もさぐられ二人だけのバイオレンもしも全てに意味はなくとも止められないんだチェンソー。その手で口で眼差しで切り裂き引きちぎり僕らうまくやれ。ジャムのようにかき混ざり手じらず塗りたくる。誰が止められる二人だけのバイオレン。ありがとうございます。この試験でアブちゃんが伝えたかったこととは。グループとしてデビューしたら何曲も連続で歌って踊るということは当たり前です。やっぱりライブは人間を超えないといけない時がある。バイオレンスって普通にバイオレンスってバイオレンスって言うだけじゃダメ。バイオレンスって言わないといけない。これ何が必要かっていうと積み立てです。シャウトするためにはたくさん積み立てないといけないので、心のシャウトから声のシャウトになっていくといいなと感じました。そしてこのパフォーマンスを見て
この後2人落とします。ジョーバスの曲を歌って踊ってくれてどうもありがとう。ありがとうございます。ありがとうございました。ジョーバチ楽曲パフォーマンス試験の結果を発表します。次の試験へと進むことができるのは12人中10人です。2人の生徒にはこのクラスを去っていただきます。順位を発表します。1位、S さん、はい、おめでとうございます。毎回化けていく中で今回の化け方はとても素晴らしかった。花は素晴らしいものがあったと私は思っていて、 B チームのいいスパイスというか引き込まれるものはありました。それでは2位を発表します。ケントさん、はい、おめでとうございます。今回感情が爆発したと思う。それによって本当に変わった。泣きたい時は泣いてほしい、はい、そうして深くなっていくと思います。ありがとうございます。おめでとう。3位を発表します。ニトベさん、はい、おめでとうございます。あなたにこの3位という順位がどう見えてるかどうか。バイオレンスで思いっきり暴れていたのですごく頼もしくなりました。ただこの3位はギャンブルです。私にとっては二戸さんの練習に対する取り組み方、そして言葉尻、自分の余裕のなさを人にぶつけてしまう時がある。すごいパクリ上がって、あれ、ジャンプは嫌いじゃないんですよ。私走るからね。これを見つめていただくにはこの3位で言わないと意味がないなと思って。以下の順位はご覧の通り。初のセンターを務めた慶吾は6位、ダンス未経験組の3人は下位グループに。そして最後の通過者を発表します。通過できるのは次読み上げる方1名のみです。残るはこちらの3人。転校生として参加した筒井、クラス屈指のダンスの実力を持ちながらミュージカル試験ではまさかの最下位に。もう絶望しかないんですけど、うん、滋賀のアイドル高校生富田、脱アイドルを目指し今まさに殻を破るためにもがいていた。阿部ちゃん先生に言われたその憧れが強すぎ、そういうのをなくしていければなっていう。最後はザ・諦めない男トモ、クラス一のバランサーで全試験を通してみんなを支えたお兄ちゃん的存在。率先してみんなを、まあ、高められてればいいなっていうふうに思って、うん、今全力で挑んでます。果たして最後の一人には誰が選ばれるのか。10位、富田さん、はい、おめでとうございます。何か始まっている。今まであったものを大事にしながら、うん、今急成長を遂げようとしています。以上、合格者10名、2人はここまでとなります。脱落した2人は今何を思うのか。まずは本当に今までありがとうございました。もちろん正直悔しいです。
この中にはこの0年0組にその 100% で向き合えてないと思う人もいるってことを僕はまあ知ってるんですけど、100% 向き合えとは言わないんですけど、これまでにもいろんな審査で落ちてきている人たちの中には本当に人生かけてる人とか全力でやってきた人ばっかりだから、その人たちの傷つけないためにも、その人たちの気持ちも背負って頑張ってほしいなって思います。それではともさん、お願いできますか。まずは本当にありがとうっていう、なんか本当にみんなへ感謝が強くて、正直みんなとデビューしたかったし、このメンバーじゃなければ頑張ることができてなかったと思う。ずっと応援してるし、俺も頑張るので、先生もありがとうございました。二人が残した言葉、それがクラスのためだった、そのことにすごく胸を打たれました。ありがとう。今大変な感情にあると思います。ですが2人からは10人に対して、10人からは2人に対して校歌を歌ってほしいなと思います。この気持ちのまま歌えること、泣きながらご飯食べたことがある人と泣きながら歌ったことがある人、私は絶対に大丈夫やと思ってるから歌ってほしいなと思います。歌えますか。はい、はいはい、輝く水面を飛び込めば深く広がる死の絶えも、無限に望む青春に名前を刻み残す可能性にただ歌え、夢に広げ歌い踊る、ああ我ら今旅を行く先へと。もっと大きく歌えますか。憧れの奥暗がりにポツンと残る灯火を、我が身に宿し照らし合い、そしてぬくもりさえも通い出す、また悩み迷い花火磨き歌い踊る、ああ我ら今旅を行く先へと。今泣きながら歌った皆さん、美しいなって思いました。拍手で送り出そうと思います。気をつけ、レイ、ありがとうございました。ありがとうございました。席へと戻ってください。次の試験を発表します。
最終試験です。この試験でデビュー組が決まります。次回、アブちゃん書き下ろし、別れの曲で最終試験。優しいさよなら一つだけ。この最終試験、見るのは私だけではありません。分かってるけど、何を送ればいいのか。君を思えたもっと未来はもっと。めっちゃこもってるから私が託すわ。Hulu 完全版では全7回のパフォーマンス、エンドレスバイオレンスをノーカットで公開。涙の別れ、順位発表の様子まで60分超えの映像で公開。このクラスに2人は必要でした。ぜひ Hulu でご覧ください。